黒いリュックをかけているのがキム・ジョンナム氏とみられる男性。映し出されたのはクアラルンプール国際空港3階の出発ロビー。ジョンナム氏は行き先の表示を確かめているのだろうか。一度立ち止まって見上げ、画面奥にある自動チェックイン機へ向け歩いていった。犯行はこの後一瞬の出来事だった。何が起きたのか分かっただろうか。ジョンナム氏の左横から一人の女が近づく。すると画面右側から白い服の女が駆け寄り、背後からジョンナム氏に飛びかかった。振り払うような仕草を見せたジョンナム氏。別のカメラで見てみると、白い服の女が背後から両手で飛びかかっているのがよくわかる。おそらくこれが毒物をかけたとされる瞬間だ。時間にしてわずか2秒ほどの犯行だったことがわかる。その直後、一人の女は画面奥へ、白い T シャツの女は画面右へと逃げるように消えていった。次にジョンナム氏が現れたのがこの映像。空港職員に何かを相談しているように見える。別のカメラには女性職員に連れられたジョンナム氏の姿が。警備担当者に身振り手振りで顔に何かかけられたことを訴えている。その後ジョンナム氏は警備担当者と共にクリニックへ向かう。この時はまだしっかりとした足取りだ。画面左から現れたジョンナム氏が右奥にあるガラス張りのクリニックへ。一度その前を行き過ぎるが